サーニです。初めて遊んでくれるあなたに遊び方を説明しちゃいます。まずは移動、ジョイスティックで機体を移動させます。ファイヤーバードよりブルーアールの方が早く移動できます。次にショット、 A ボタンで発射します。ショットは A ボタンを連打か C ボタンを押し続けることで連射できます。このショットの性能は機体ごとに違っていて、ファイヤーバードは広く、ブルーアールは狭い。特徴は攻撃範囲にあります。続いて特殊攻撃、 A ボタンを押し続けると攻撃力の高い攻撃ができますが、移動が遅くなります。この特殊攻撃も機体によって違うので確認しておきましょう。最後に本ゲーム最大の特徴であるボムシステムの説明をします。ボムのチャージレベルが1以上の状態で B ボタンを押すとボムを発動します。少しややこしいのですが、チャージレベルが1の時は機体周辺の敵弾を消滅する衝撃波が発生して、チャージレベルが2以上の時は衝撃波に加えて敵弾や鉄砲を破壊する謎のエネルギー弾が発射できるんです。すごいですよね。このエネルギー弾も機体によって発射方法が違いますので要チェックです。こんな感じで私のブルーアールは同時に3つがいるんです。まあ私みたいにやりこなせるのではあの人のファイヤーバードでなれるってのもいいかもですね。続けます。ボムはチャージレベルが1以上なら何度でも発動できますので、惜しまずガンガン使っていきましょう。そしてボムはチャージレベルが高いほどより遠くに、より広範囲に攻撃できます。このチャージレベルを上げる条件なんですが、こちらになります。5つ目の条件が非常に重要です。声に出して読み上げましょう。ということはですよ、敵弾が多いところへボムを発動するとチャンスにつながるんです。つまりはですね、やばくなったら遠慮なくぶっ放せ、習うよ、慣れろだ。ということで敵弾に囲まれてピンチが来たら敵弾の多いところに向けてボムをバンバン使っちゃいましょう。とはいうものの、このボム発動しても機体は無敵にはならず連発もできないんです。もともと兵器じゃないので仕方ないんですが、まあそのあたりに注意してくださいね。以上説明でした。それではゲームを開始しましょう。ダウンを切り裂く赤とブルータイプレボリューションの世界へ、さあ行こうか。プレイするモードを選択してください。ジョイスティックでシナリオボイスのアーケードモード、出撃するパイロットを選択してください。ファイヤーパール出るぜ。周辺空域を制圧しつつ進行ルートをフォローします。そちらはレイダー基地を破壊してください。はは、腕が鳴るってな。レーダーに捕捉されないよう高度に注意してください。いや、しかしよ、これ全部無人機だ。何？あっは、じゃあ壊し放題だな。まったく。中型機へ接近。任された。その崖を越えれば先に出ます。およ、旋回して一気に抜けるぜ。滝を登ればレーダー基地。おい、このまま滝の上まで上昇する。敵の新型のようです。面白い。茂るぜ。
くらいやがれ。正面突破でいいじゃないか。いえ、迂回していくべきです。ねえ、めんどくせえ。赤とブルー敵多数。おいおい、がっつり追われてんじゃねえか。どこにいても同じってことですか。だから正面突破って言ったじゃねえか。作戦は着実に進めるべきです。そういうことにしといてやるよ。これは紫の。どうした、何が。逃がさない、今度こそ落としてみせる。バカ白石か。さあ会場に抜けるぞ。食らいやがれ。よっ、こっちを押しろ。止まれ。あっ、にしても間違いねえ。生きてやがったか。おい、今どこだ。追いつけない、そっちに。んだぞ。接触、単位と確認。聞こえねえ。でか、紫。また貴様に会えるとは。おいさん、バカ。ええ、帰ろう。くらえ。システムがダウンします。コインを投入して。どうしました。返事をしてください。いいプレーだったぜ。